1連勝中、その中でホーム北海道どういう攻撃か、いいですね、デノン・ブラックス、はい、スリーポイントを決めてきました、はい、今度は関の自分で行くのか、おっと高島がよく手を出した、はい、さあショットブロックなくなってきた、ウィリス・ジュニアのスリー、今日1本目、いやーだいぶだいぶ、やはりこのウィリス・ジュニア選手見てますね、やはりウィリス・ジュニア、いいハイローのプレーでした、はい、自らを祝うスリーポイントも期待されますが、北海道のオフェンス、ウィリス・ジュニア今日当たっている、そしてこのミスマッチになっているが打ってきた、まあ、このウィリス選手が加わってからレバンガの、スリーポイント成功確率が上がりましたよね、はい、この口が打ってファストブレイク、はい、アウトナンバーになっている、ウィリス・ジュニア、しっかりプレッシャーをかけた上での、ミスを誘い、そこからファーストブレイクを持ち込みましたね、ここも落ち着いていました、はい、今日は北海道どちらがいい形で締めくくるのか、さあ寺園がデモンブルックスのスリーポイントを選択、デモンブルックスもこれでに、はい、左のコーナーには中野がいる、ここはハイロー選択、ブルックス選手いいですね、北海道走りたいですね、5対4のシチュエーションです、中野スリーポイント見てきました、そうです、ね、だからこの1本のシュートの時のファンの皆さんのリアクションもぜひご覧になっていただきたい、宇都宮ブレックスは比江島が入っています、さらには高島も入っている、中野が連続スリーになるか、その比江島自分で行くのか、北海道ボール、さあファストブレイクに行きたいところ、関野へ少しパスを出して中野が3本目来るか、今度は寺園のクイックですからピックアウトして関野のステップアップからのロングシュー、ダブルキャプテン2人で得点を取りました、おっとマンオーバーになった、そしてウィリス・ジュニアが自分で行くエンドワン、島谷から外に出したラモス打てない、いやこの辺りの間合いを詰めたディフェンスがニュービルありました、今度は関野が行くのか、パスショット決めた、中野からレモンブリッジ、寺園が行く、さあ北海道まずは形を整えたい、寺園からウィリス・ジュニア2ポイントショット、おっとナイスディフェンス、ここも竹内が効果的なディフェンスを見せましたが、スリーポイントショットウィリス・ジュニア今日3本目、あと残っているのはオフィシャルタイムアウトだけ、おっとスリップした、おっとよくつなぎました、島谷から松下、そうですね、北海道としてはここ中野選手に1本スリーポイント打たせてあげたいですね、その中野がキャッチアンドショット、入った、来ました、中野司、ナイススリー、今日4本いった、はい、選手たちがどういう活躍をするか、北海道ここで松下が決めてきました、ブルックスが、はい、ここは父がまたして打つのか、デモンブルックスがいいですね、ナイスアタック、アリーナの空気をハッスルプレーを見せている、一方菊池、特別で菊池のスリーポイントシュート来た、菊池のスリーです、ブルッツが寺園のバンクショット、